たりほう、かっかりんです。ゴールデンウィーク終わっちまうよ。辛い現実にリターンですね。どうせ日本人全員辛いんだ。みんなで辛い現実にリターンしようぜ。トゥギャザーしようぜみたいな言い方ですね。働きたくねー。本音が出ましたか。人の本質やで。地上の楽園モルジブで遊んで暮らしたい。ついこないだまで非常事態宣言出てたじゃないですか。夢も希望もねえなあ。まあええわ。各つくの CD ロムから音素材を探して、オーダーシティで加工して、効果音を作りました。フェイザーで音を変化させたり、リバーブをかけたり。自前でマイクやシンセ持ってないから、おいちゃんにはこれで精一杯や。サウンドクリエイターは偉大ですね。ほんまやで。一部ご覧のサイトの音源をお借りしています。あとは見ていただいた方が早いですからね。録画をどうぞ。ほな、おいちゃんは一旦はけるで。アウトラン、5。
KO。ラウンド3、ファイト。はい、録画は以上です。ボットの中身をちょっと触ったので、前回とは動きが違いましたね。それにしても、ガード硬いですね。まあ、基本、自分から行動した時の技の出始めとかにでも重ならない限りは100%ガードするからしゃあない。今回はこれでおしまいです。ではまた、次の動画で。じゃあねー。バイニー。バイニー。